皆さんこんばんは、広瀬優です。昨日よりだいぶ声が良くなってきたんですよね。わかりますか？めちゃくちゃ嬉しいですでまだちょっとね、完全ではないので、油断せずに、ちゃんと完全に回復できるまで頑張って直したいと思います。はい、では久しぶりに今日は商品紹介をしようかなって思います。最近してなかったのでね、何かないかなってお家の中探ってみたらあったので、今日は2つご紹介します。まず1つ目がこちらです。じゃじゃん、これなんだかわかりますか？そう、タクシーメーターです。はい、マーベラスリアルタクシーメーターって言ってて、まあ、これもアマゾンの商品なんですけど、そう、これはターボーさんがいただきました。ありがとうございます。これはね、普通にタクシーの運転手さんが使ってるものではなくて、インテリアとして使うもので、でも面白いんですよね。ここボタンがついてるんですよ。空車、乗車、支払い、送迎とかなんかいろいろ書いてありますよね。このボタンを押して、まあいろいろやっていくんですけども、まあこういう感じで、送迎400円で、こういうふうに、赤く点滅してますよね。これが、自動でタイマーが作動していて、まあ一定時間になったら、料金がねどんどん増えていくっていう感じの、リアルですよねはい、まあ、これはね、そのままインテリアとして使わせていただきますまあここにも書いてあるんでね、警告、この商品で乗車料金請求は絶対にしないでくださいって書いてあるんでね、しませんよねはい、であともう一つ、まあお気づきの方もいらっしゃると思いますが、この缶バッジですね。この缶バッジね、面白いんですよ。5つあって、まずここ、はじめまして令和です。令和半端ないって、時をかける令和、これがね、令和の、新元号がね発表されるところですね、これねとあとは、これ平成から令和への乗車券プライスレスって書いてある面白くないですか？これがね、令和にちなんで、販売されてあったのでねいやこれ嬉しいですまあこれは普通に服につけるでもいいし、バッグにね、つけるでもいいし、飾っておくのにもいいしねまあいろいろ使えるんでいいかなって思って、はい、今こういう風に使ってみましたっていう感じで以上です。令和に突入して、チャンネル登録者数も30万人超えたので、ちょっとユウも新しいことにチャレンジしようかなって考えてる部分もあるんですよ。で、今スタッフと、ちょこちょこ進めてはいるので、ちゃんと、完成できたら、ちゃんと、しっかりまとめることができたら皆さんに、公表したいと思いますので、それまで楽しみにしていてください。はい今日は商品紹介をしてみました。はい、では今日はこれで終わります。バイバーイ。